GATX-103 バスターは機動戦士ガンダムシードにおいてリアッカ・エルスマンが登場した機体で、地球連合所属国家の一つである大西洋連邦が欧部連合出張国の公営企業であるモルゲンレーテ社の技術協力を受け、資源コロニーヘリオポリスで極秘開発した5機の試作機である初期 GATX シリーズのうちの1機です。後方支援や要塞拠点の破壊を目的とした中、遠距離攻撃に特化した機体となっています。第一次連合プラント大戦で目覚ましい活躍を見せたことで、後年にはバリエーション機も開発されました。今回はそんなバスターの系譜について解説させていただきます。バスターは初期 GAT シリーズの中でストライクやデュエルと同じく人体を模した汎用型フレームである X100 系を採用し、高い機動性を持つモビルスーツに1000回以上の破壊力を持たせることをコンセプトとしていました。そんな本機はザフト製モビルスーツに対抗するために、彼らの主兵装である実弾と実体験を無力化するフェイズシフト走行と対モビルスーツ戦を意識した高い運動性能、そして大火力兵装が盛り込まれました。本機の代名詞ともいえる武装は腰部のサブアームに連結された2丁の大型径後方にあります。まず右アームには 350mm ガンランチャーを装備。これは電気的に加速させた実弾を発射する電磁レールガンで、面破壊を目的とした武装になります。また AP 弾や HESH 弾といった特殊砲弾を発射することも可能で、様々な作戦に対応できます。一方、左アームには 94mm 高エネルギー収束火線ライフルを接続。他4機が搭載していたビームライフルより大口径の高出力ライフルで、コズミックイラ71年当時の戦艦の主砲を上回る火力を誇ります。またこの2丁の火器は銃口と銃後部を連結させることで別の武装としても機能します。まずガンランチャーを前に収束火線ライフルを後ろに接続した場合は、弾がより広範囲に拡散する対装甲散弾砲になります。作中ではその拡散力の高さを生かしてミサイルの迎撃に使用したり、密集するストライクダガーを一網打尽にするなど、リアッカがかなり重宝していた形態です。また収束火線ライフルを前にガンランチャーを後ろに接続した場合は、遠距離での精密射撃が可能となる超高インパルス長射程狙撃ライフルとなります。なお本機は対モビルスーツ戦を想定した高い機動力を持つ機体でありながら、他の初期 GAT シリーズ以上の大火力を搭載した分、エネルギー消費が大きくなっています。そこで稼働時間が短くなるという課題を解決するため、これらの大型砲にはサブジェネレーターを内蔵し、さらに両膝に予備電源も搭載されています。その他の武装としては、両肩に 220mm 計6連装ミサイルポッドを装備。こちらは拠点攻撃や対艦戦闘などで用いられますが、本機はビームサーベルのような近接兵装を持たないため、近接戦で唯一の迎撃手段となります。このようにモビルスーツとしては過剰なほどの火力を有するバスターは、搭載された武装を全て解放すると単純な破壊力は戦艦数隻分にも匹敵するとされており、まさに移動型武器庫ともいえる機体として完成しています。一方で白兵専用の装備どころかシールドも有していないため、接近戦に持ち込まれると不利になるという弱点もあります。ただメンデルでイザークと再会した際にはデュエルのサーベルを軽やかに回避しており、 X100 系フレームを採用しているおかげで基本性能が高いことが伺えます。劇中では欧部の中立コロニーヘリオポリスで開発されたバスターはザフトのクルーゼ隊によって奪取され、それ以降リアッカの登場機となりました。その後アークエンジェルとストライクを追撃することになります。数々の戦いを経て地球へ降下した後は、アスランを隊長とするザラ隊の一員としてアークエンジェルを追撃しますが、オーブ近海におけるスカイグラスパーとの戦闘で行動不能となります。その後リアッカが投降したことでアークエンジェルに回収され、オーブのモルゲンレーテ社で修復されました。そして元はコーディネーター先民思想の強かったリアッカですが、ミリアリアとの出会いで心を動かされ、地球連合のオーブ侵攻作戦の際にはアークエンジェルに加勢。以降はアークエンジェルに同行し、ラクスクラインを旗頭とする三赤同盟の一員として連合ザフトを相手に戦いました。最終決戦である第二次ヤキンドゥエ攻防戦ではクルーゼのプロビデンスと交戦するものの、ドラグーンによるオールレンジ攻撃にはなすすべもなく大破。しかし
ジェネレーターを内蔵していた大型携行砲の機能は失われておらず、デュエルが長射程狙撃ライフルを借り受ける形で使用し、見事レイダーの撃墜に成功しています。こうしてアニメ版シードでは最初から最後まで活躍したバスターには水中専用装備が存在します。これは漫画機動戦士ガンダムシード D に登場した形態で、先行モジュールを装備して先行機能を付与されたバスターとなります。ザフト系水中用モビルスーツであるグーンやゾノの部品が用いられていて、もともとは通常のモビルスーツを海中から地上まで運搬し、活動範囲を広げる目的で開発された装備となります。ただ水中用とは言っても試作機が故に先行深度は浅く設定されました。本来はモビルスーツをモジュール内に格納できるよう開発されていましたが、最終的にはモビルスーツに背負わせて運用する形に落ち着いています。ちなみに本形態で運用する際は武装保護の観点からか、ガンランチャーと収束火箭ライフルはシーリングケースのようなもので覆われていました。本兵装は巡航展開状態の2形態が存在しており、巡航形態の際はモジュール下部にバスターが搭載され、展開状態へ移行するとモジュール先端部が分離し、ミーティアのようにバスターがモジュールを装備するような形となります。武装面ではモジュールの先端部にミサイルが搭載されているので、バスター本体のミサイルポッドとともに運用することで高い火力を発揮できます。ただバスターのバスター要素をなくした機体ということで、ファンからバスターいらなくないと突っ込まれることもあります。作中では巡航状態でアークエンジェルの後方へ忍び寄り、一気にミサイルを発射するシーンが見られました。このように基礎性能が高い X100K フレーム機に戦艦にも匹敵する大火力兵装を搭載することの有用性を示したバスターは、後年にいくつかの派生機が作られていきました。まず GAT-A012 バスターダガーです。本機はシードモビルスーツバリエーションに登場した機体で、地球連合軍の主力量産型モビルスーツとして完成した105ダガーをベースに開発されたバスターの量産型となります。105ダガー完成当初、105ダガーがストライクをもとに開発された正式量産機ということから、砲撃後方支援用としては105ダガー用のストライカーパックの開発が進められていました。しかしストライカーパックの換装だけでは要求性能を満たせなかったため、ストライカーを固定装備化する設計へと変更され、バスターダガーが開発されることになりました。なお当初はカラミティの武装の搭載も検討されていましたが、機体重量が著しく増加し、量産に支障が出ると判断されたため、バスターと同じ兵装構成が採用されています。ただバスターとの大きな違いとして、近接専用の兵装としてビームサーベルが前腕部に搭載されました。書籍シードメカニック&ワールドでは、バスターが実戦で格闘戦を行う記録が確認されたことで用意されたとされているため、リアッからストライクと戦う様子が記録されていたのかもしれません。次に GATX103AP ベルデバスターです。本機はアニメシードコズミックイラ73スターゲイザーに登場しました。連合軍のエースパイロット用カスタムモビルスーツ開発計画アクタイオンプロジェクトでは、初期 GATX シリーズの5機を再設計した機体が建造されており、ベルデバスターはその1機です。本機は共に運用されるストライクノワールやブルデュエルの後方支援を行うべく、武装の追加と調整が行われました。ストライクルージュに搭載されたより大容量で高出力のパワーパックパワーエクステンダーを搭載し、よりエネルギー消費効率に優れたバリアブルフェイズシフト走行を採用しています。バスターから大きく変更された点として、まず頭部にはフェイスガードが追加されました。設定上近接戦時に両眼のセンサーを保護するためとされていることから、両眼のセンサーが精密射撃に不可欠ということがわかります。武装面ではレイアウトが大幅に変更されました。まず原型機でも採用されていたガンランチャーと高エネルギービーム砲は、マウント位置が腰部のサブアームから両肩へと変更されました。そのため連結しての使用はできなくなりました。代わりに腰部には新たに2丁の複合バイオネット装備型ビームライフルが搭載されています。こちらは左右平行に連結させることで連装キャノンモードとして運用可能です。バレル下には小型の剣バイオネットが内蔵されていて、この刀身に内蔵された制御システムにより
ライフルの有効射程が延長されます。また、バヨネットは格闘戦にも使用できるので、格闘戦にも多少対応できるという設定です。しかし、このライフルは腰部にマウントされているので、取り回しが良いとはとても考えにくく、劇中では近接戦を行う様子は見られませんでした。作中では、ファントムペインのシャムス講座が登場しました。当初はストライクノワール、ブルデュエルとともに、地上でのザフト部隊の殲滅や、ハンニバル級陸上戦艦ボナパルトの防衛任務を行っていました。その後、DSSD のプロヤステーション進行では、先の戦いでミューディーを失ったことで、怒りをあらわにしながら、シビリアンアストレイを次々と撃破していきますが、感情に身を任せて、むやみに砲撃を続けた結果、エネルギー切れとなり、シビリアンアストレイからの集中砲火で撃墜されています。そんなシャムスは、非常に仲間思いな人物ですが、その一方で、コーディネーターへの憎しみからの暴言が多く、さらに、漫画版では、シビリアンアストレイに対して後先考えない無茶な攻撃をしまくり、その果てには、中指を立てて爆散するという姿から、ネットでは、対戦系ゲームの捨てゲーマンかよ、とネタにされることもあります。次に、LHGATX103 ヘイルバスターについてです。本機は、小説シード VS アストレイに登場しました。プレアレベリーが率いる謎の組織ライブラリアンがバスターを独自に強化再設計した機体です。ちなみに名前のヘールは英語で豹を意味しており、全身無数の砲弾を降らすようになぞらえて命名されています。ヘイルバスターは頭部センサーを新型のものに変更し、さらに胸部に複合センサーを追加したことで精密射撃能力が飛躍的に向上しています。またセンサーで敵機のシルエットを捉えてライブラリアンのデータバンクで即座に機体の照合を行うことで敵の機体に合わせた的確な攻撃が可能とされています。また最も大きな違いとして2丁の大型携行砲が腰部に直接搭載されていたバスターとは異なり、専用のバスターストライカーとして搭載されています。そのため取り外して別のストライカーパックを搭載したり、バスターストライカーを遊軍機に渡すこともできるようになったので整備性が向上しました。またバスターストライカーのユニット中央に弾倉とビーム用のパワータンクが内蔵されているため、本体のエネルギーを消費せず火器を使用できるようになっています。なおストライカーにバッテリーを集約したことから、両膝には予備電源の代わりに片膝打ちでの姿勢を安定させるための設置ユニットニーアーマーが装着されています。他には両肩のミサイルポッド裏側には3連装の対艦バルカン砲を搭載しています。これはランチャーストライカーのバルカン砲を6連装から3連装へ変更したもので、対艦戦闘にも使用できる威力を持ちます。またミサイルは煙幕や砲電ガス弾といった特殊な弾頭も装填可能とされています。さらに本機は狙撃機として初めて装甲表面ミラージュコロイドを採用しているので、敵に知られないまま必殺の一撃を叩き込むことも可能とされています。ただミラージュコロイドは電力消費が大きいので使用できる時間は短いと思われます。作中ではライブラリアンのメンバーであるフィーニス・ソキウスが登場し、ロンドニナ砂漠のサポート機として村雲外のブルーフレームセカンドリバイと交戦する様子が描かれています。その後時は進み、コズミックイラ75年劇場版シードフリーダムではかつてのディアッカの愛機が再び登場しました。 ZGMF103HD ライトニングバスターです。ヤキンドゥエ戦役後廃棄される予定だったバスターですが、アイリーン・カナーバの手によりデュエルとともに極秘に回収されました。その後クライン派の拠点である宇宙要塞ボアズにてユーリア・マルフィやエザリア・ジュール指導のもと試験容器として回収されたのがライトニングバスターです。回収に伴い動力は核エンジンへと変更。コックピット周りはザクオーリアのものへ換装されました。また装甲もバトルスピリッツに封入されたカードを見る限りストライクフリーダムなどと同じバリアブルフェイズシフト装甲に変更されていると考えられます。武装も大幅な変更が行われています。まずハイブバックパックにはビームキャノン副列砲新多目的砲が装備されています。こちらは腰から構えることも肩に担いで使用することも可能です。またバックパック基部には
6連装ミサイルポッド77式多目的誘導弾発射塔が搭載されました。劇中では発射したミサイルが弧を描き、正面の敵に弾幕を形成する様子が描かれています。なお、剣部ミサイルポッドは廃止され、センサーが追加されています。腰部には小型の高エネルギービームガンが装備されています。剣部ビームキャノンとの一斉発射で、一撃でナスカ級のエンジンを破壊しているので、小型ながら高い火力を持つと思われます。劇中では、ハリ・ジャガンナート率いるザフト反乱軍を鎮圧するため、リアッカが登場。デュエルブリッツに登場したイザークと共に、ミーティア装備で反乱軍の前に立ちふさがりました。部隊の鎮圧に成功した後は、レクイエムの破壊へ向かうインパルススペック2にミーティアを託し、決着を見守っています。ということで以上、バスターの系譜についてでした。余談ですが、バスターは基本的に接近専用の兵装を搭載しないという特徴があります。自衛用の近距離武器くらいあっても良さそうな気もしますが、キラのランチャーストライクでの戦いぶりを見ると、エースパイロットは何らかの方法で自衛するので問題ないのかもしれません。今回は以上となります。チャンネル登録されるかはお任せいたしますので、もしよければもう一本動画を見ていただければとても嬉しいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。